ですね。明るい時間で今日もはい、ください。縄つくんだよね。うるさい。ほんで足が入ったと思ったら、なんかこんな人がいる。大きいんやけど何か多いの？僕で僕はもうカラスかなんかこっちだよ。白っぽい。
요즘 정도 부드러워졌다. 학교 와가지고 근데 뭐 부부 신칸센 다 대기업